ただきます。おいしい。今日も平日ですね。前回と同じ、ビーチにキャンプしに来ました。午前中はかなり晴れてたんですけど、来た途端聞こえますかね、雨音が聞こえまして、降ってきてますね。明日以降はまた晴れるみたいなんですが、今日午後雨降るっていう天気予報は、情報は仕入れてないのでどうなるんでしょうか。新しいアイテムですね。キャンプやってる方たちがたくさん使っているこの温度計ですね。現在の気温 25.9 度、幕内が 27.6 度ですね。面白いですね。今日のテントはアメニティドーム S ですね。今日の我が家の風景ですね。飛行機の音で聞こえないかな。中はこんな感じですね。今日の一発目はタイの握りです。お腹すきました。いただきます。それにしても雨が降ってまいりました。いやー、やんでほしいけどな、本降りになるとちょっと撤収のこと考えてなかったので、撤収というよりも前室の片付けを想定しないで準備してたので。いただきます。最高。おいしい。いいですね。ちょっと散歩に出かけようと思います。
北の方に行ってもですね、そんなに風景的にあれなんで、こちらの方がいいのかなと思いまして歩いて行ってみようと思います。50メートルくらい歩いてきました。それくらいのところにですね、昔からの沖縄の独特なお墓、亀甲墓っていうんですけどね失礼、大きいですね。この亀甲墓は立派です。雨が激しくなってきました。昔からの海辺って感じがしますね。ちょっと歩きましたね、私のところが。ここですね。岩場を越えて雨が激しくなってきましたね。そろそろ戻りましょうかね。ここ釣り場にはいいかもしれないですね。ちょっと遠そうなんですけどいいかもしれないですね。私釣りもやりますんで、そろそろ動画も上げていこうかなと思いますね。ちょっと雨が激しくなってきたんでカメラが気になります。戻ります。次はですね、ファミリーマートのコールスロー、これ一番今お気に入りで、私ケンタッキーのコールスローが大好きなんですよ。でもこのファミリーマートのコールスロー、違いといったらコーンが入ってるくらいですかね。ほとんど味変わらないような気がします。まあ私的な意見なんですが美味しいです。これとですね、ちょっと聞いたことない名前なんですけど、希少部位友三角、1頭から約2キロしか取れない希少部位、柔らかくコクのある肉体由来、肉本来の味を堪能できる赤身肉、希少価値のある肉2つも入って531円はちょっと安くないですかっていうと、まあここはまあ置いといて、とりあえず1枚ずつ食べていこうかなと思います。味付けにんにく塩コショウっていうやつで味付けをしたいと思います。次回に使えると思うんですが、コルセスパイスを Amazon で購入しました。
次回からはこれに代わる胡椒が出てくるかと思いますが、ちょっとですね、傾いてるんで蓋を下に引いてバランスをとってみたのですが、なかなか難しいですね。これでいきたいと思います。焼けました。美味しそうですね。ミディアムレアみたいな感じですね。わさび醤油でいただきたいと思います。うん、うん、最高です。柔らかいですね。基本キャンプ地で何を食べても美味しいに決まってるんですが、格別ですね。これは美味しいですね。うん、柔らか。もうちょっと青空が見えててくれたらいいんですけどね。天気ばかりはどうしようもないですね。今日のキャンプはほとんど曇り時々雨みたいな感じでしたが、なんか夕焼けは見れそうな気がしますね。
沖縄には山と森に囲まれたキャンプ場っていうのは少なくてですね、大体は海のそばにあるのですが、こういう環境で育ったのもあるとは思いますが、海を見ながらキャンプっていうのもまあ悪くはないのかなって思います。癒されますね。空港が近いのでやっぱり飛行機の離発着が多くてちょっとうるさいかもしれませんがご了承ください。キャンプをしているだけでもおおらかな気持ちになりますが、こうやって海を見ているのも自然と心が洗われますね。今日はハエも少なく虫もいなく、まだ蚊取り線香も焚いてないんですよね。虫除けスプレーもつけてないし、いい感じです。やっぱ秋口冬はいいですね。キャンプにもってこいの季節ですね。ないものねだりなんですが、沖縄では雪が降ることはないので、雪中とかそういうものは夢物語なんですけど、これはこれでいいですね。45年沖縄に住んでて、飽きたことはないですね。いいです。私アメーバのブログもやってるのですが、アメーバブログにはキャンプの動画いろいろ載せてはいるんですけど、野良猫がたくさんいた時期がありまして、ここ、私猫好きでですね、とても人懐っこい猫が 2,3 匹いまして、キャンプで食べている食べ物をくださいと言わんばかりに懐いてくるんですけど、それがまた可愛くてですね、最近は来なくなったんですよね。それが少しばかり寂しいですかね。半年前くらいにですね、何か、ぽつりとすぐ来なくなった時がありまして、なんか、噂によると人間によるなんか制裁があったらしくて、何の制裁かちょっと分かりませんけど、何かあったらしくて、猫が一匹も寄りつかなくなりまして、残念ですね。野良猫ですからしょうがないっていうところもあるんですけど、嫌がらせとかでもしそういう風になってたらちょっと、腹立たしいものがありますけどね。最近は人間によるペットの扱いがね、とてもおかしい世の中になってますんでね、ボランティアでいろいろ犬猫を助けてあげよう、ペットを助けてあげようっていう団体が増えてきてはいるのですが、まだまだ保健所による、ちょっと言葉にしにくいんですけどね、かわいそうな現状をいろいろなメディアで見てきてますんで、
買うなら最後まで、死ぬまで見届けてあげるのが持ち主の使命だと思ってますんで、そこら辺をどうか人間の人たちにも分かってほしいなっていうのがあるんですけど、私こんなに好きなんですけどね、買うのが怖くてですね。理由がですね、やっぱり人間より先に行くわけですよね、ペットって。そういう時になった時に、自分が果たして耐えられるか、割り切って仕事に行ったり自分の生活ができるかっていうと、自信がないんですよね。まあシフト制で買えない事情もあるんですけど、一番はそこですね。定年退職したら買おうかなって考えてはいるんですけどね。生半可な気持ちで命を買うっていうことは極力、やめていただきたいですね。かわいそうです。もしペットに感情というものがありましたら、家族と思ってたのになってつぶやいて保健所で処分されるのっていたたまれないですよね。40過ぎるとちょっと涙腺が弱くなるんですが、ちょっとこういう話になると悲しくなっちゃいますね。どうか、もし俺の動画を見てくれてる人でペットが飼ってる人がいたら、最後まで見届けてあげてほしいと伝えていってほしいですね。キャンプとは関係ないですが、そう願わずにはいられません。夜も更けまして、見えますかね、残城青森です。青森の時間が来ました。
なんだよ青森の時間って。夜になってだいぶお隣の方が賑やかになってきましたが、私も親の介助もありまして、明日はそんなに、ゆっくりはできない状況が続いていますので、シロアリ氷ですね。もう一杯飲んでゆっくりして、明日早起きして酔っ払ってますね。早起きして、朝ごはんもちゃんとここで食べて、家に帰って親の様子を見に行こうかなと思っております。それではおやすみなさい。おはようございます。昨日の夜は土砂降りでした。朝食の完成です。ちょっとボリューミーなんですが、食べないと持ちませんので頑張って食べます。背中に太陽が当たって暑いです。雨は降ったものの楽しいキャンプでした。これも経験ですよね。乾燥撤収ができてよかったです。食べ物も残し物はなしで、楽しかったです。これで帰りたいと思います。